気泡、大谷グローブ、子供たちに届かず。市役所展示で物議、勝手に展示するな、市長の私物のように感じると批判殺到。大谷翔平投手が日本全国の小学校に寄贈するジュニア用の野球グローブが1月、大分県別府市にも届きました。しかし、市役所内で展示したところ、子供のために寄贈されたものを勝手に展示するな、などと批判が相次いだ。早く子供たちに届けてほしいといった声を受けて、急遽大谷グローブを26日に渡す考えを明らかにしました。市民に見てもらうのが教育の意味がわからん。大谷そんなこと求めてたっけ？飾ってどうすんねん。市長は渡さないとは言っていない。見てみたい市民に見てもらおうよ。そういうのが教育ではないのかなと反論。言い訳も最低だな。どう考えても大谷は小学生に使ってもらいたいだけだろう。勝手にねじ曲げんなよ。大谷が使ったグローブでもないのに。3つ全部展示してて草。展示するならせめて1つだろう。3つ全部展示は意味不明。ヤフコメ炎上してて草。